で一つは、不安、その留学をする時の不安を解消してあげることで、もう一つは、とにかくリスニング力を上げるっていうところかなって思いますね。はい、それでは2つ目のお悩み、聞き取りリスニングの方ですね。言葉を習得するのに最高の練習方法はシャドーイングだとよく聞くかと思います。で、実際に私もそう思ってます。でもシャドーイングが、難しいって感じる方も多いのではないかと思います。シャドーイングはマラギスピーキング能力を高めるには素晴らしい方法だと思います。でもその前に相手が何を話しているのか理解できないとうまくシャドーイングもできないと思うんですよね。なので本当に、聞いて理解するのが一番大事だと思ってます。小さい子供の頃は文字が読めないじゃないですか。で、周りの人とか大人が発する音を聞いて、その顔の表情を見て言葉って覚えますよね。なので原理はもうそれと同じです。で、私の見解なんですけれども、聞き取りよりも読み書きの方が得意な方の特徴として、耳からの情報よりも目からの情報の方を脳が処理しやすい体質なのではって思ったんですよね。で、私の場合は逆に読むことと、書くことが苦手なので、文字を見ると脳が拒否反応を起こすのか、無意識に耳の方に意識が集中して情報を得ようとやってるみたいなんですよ。とにかく聞いて何を話しているのかを理解するのが優先でした。なので、私はドラマを見るときにはなるべく目に頼らず耳に全神経を集中させるっていうことをやってました。なので皆様もリスニング力を上げようと思ったら、好きなドラマや映画を見るときに意識的に耳に神経を集中させると、もしかすると少し変わるんじゃないかなって思います。私のやり方なんですけれども、ドラマなど見るときに、字幕を必ず出します。で、先にセリフの意味をきちんと理解しておいてから、その後は耳に全神経を集中させて字幕を見ながらセリフを聞きます。そうすると言葉の意味とその発してる音が自分の頭の中で一つになるので、また同じ言葉を聞いた時に何回か聞いていくうちに、だんだん文字がなくても、その字幕がなくても、その音で理解ができてるんですよね。私がまだ韓国語がそこまでできてなかった時にドラマをすごいいっぱい見てたんですよね。そしてその時は DVD だったんですけど、パソコンで見てたんですよ。そしたらその設定がいつもは日本語の字幕が出るように設定してたんですけど、あるドラマを見た時に、見てたら10分ぐらいしてから、あれ何喋ってるかちょっと理解できなくなったと思って、って思った時に字幕がなかったんですよ。字幕の設定が勝手に変更されてて、その新しいドラマの最初の10分ぐらいまでは全部理解できてたって、すっごい私びっくりしてめちゃくちゃ感動したのを覚えてるんですよね。なのでいつもは字幕を出して読んでたつもりなんですけれども、無意識的に耳にすごい私は意識を集中させるタイプだったので、今でも字幕は出すんですけれども、だんだんその字幕を見る、時間が一瞬になるんですよね。今は一瞬だけ見て、あとは耳で聞く。でまた次のセリフが来た時に一瞬だけ字幕を見て耳で聞く。で、わからない言葉はしっかり見ながら一緒に聞いてます。はい、そんな感じでやってみると、どうかなって思いますね。会話で使われている言葉っていうのは結局人の口から発せられる音なので、音の上がり下がり、あと強い弱いで、フローありますよね、音の流れで。そういうのってやっぱり韓国語にも
に限らず英語とか他の言語も同じなんですけれども、文字を読むだけでは絶対に習得できない部分なんですよね。だから必ず聞くところにすごい集中する、この音の強弱、流れですね。そういうのを気をつけて聞いてみるといいかなって思います。はい、なので会話の内容を一文字一文字っていうよりは、私の場合は丸ごと文章単位で、聞くっていう感じですね。で、音で覚えておくと後でハングル文字見た時にもある程度何のことか分かります。音で覚えてるので。でこれの方法が全員にうまくいくかっていうとちょっと難しい方もいらっしゃるかなとは思いますけれども、次回ドラマか映画を見る時には少し意識してやってみてください。好きな歌手の歌で韓国語を練習している方も多いかと思いますが、歌で覚えるのもすごくいい方法だと思います。私はドラマの OST で気に入った曲があると歌詞を手書きで書き写して、YouTube などと一緒に流しながら歌って練習することがあります。歌は下手くそなんですけれどもいい練習になります。でちなみに私が練習した曲は少し古いんですけれども、太陽の末裔からダビチのイーサラン、英語では This Love この愛で、あとはキム・ナヨンさんとマット・クラウンのタシ・ノル Once Again で、太陽の主君っていうドラマからはユン・ミレさんの Touch Loveで、トッケビからはアイリーの初雪のように君のもとへ行くなどです。でドラマの OST ではないんですけれども、ヘイズさんの雨が降るからピドオゴクレソっていうのを練習しました。いい曲ばっかりなので、歌の練習におすすめです。ちょっと古いんですけどね私が練習で使っていた曲を動画をいくつか説明欄の方に載せておきますので、興味がある方は、見て練習してみてください。はい、では今日は以上になります。マスミニダ、アンニョン。